どこにいるでしょう。正解はここでした。慣れないことはするもんじゃないの。慣れないクイズをするしたおかげで精神に支障をきたす。裏山のダンジョンいけるんだな、ここから。魔界大迷宮、結局ここから行くのは何なの。結局ここから行くなよ。それいい、もうのび太のところに机持ってきてそこをタイムマシンにつなげろよ。二度手間だろうな。あの基地の必要性がちょっと薄れるだろう、こんなことしたら。さあ、なんだ。うん、見つけたぞ。ドゥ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 。あの大きい扉を開く鍵を探さなきゃ。その開くと、これ左右に行けるな、おそらく。しかこれだ、これだ。きっと2つの鍵はあの階段の下だよ。行こう行こう、しんちゃんくん。こっちから行くか、左から。これ迷った時は左に行けって言われてんだ。炎の男女、無数のドラと炎の男女、エジから炎。でももうちょい個性持たせるよな、人に。全員一緒じゃないか。ドラえもんだったら硬いから防御上がるとかさ。お前プテラ、はい、プテラじゃねえのか。プテラ経験値さん、ハイプテラ経験値4、ほぼ一緒。まずい、ドラえもんの充電が、ドラの充電が、ドラの充電が尽きる。まあしかしもう余裕だろ、ここまで来たら。で俺だいぶノウハウ分かってきたな。ボス殺しのノウハウは大体分かってきた。とにかく眠らすアイテムや状態異常アイテムをかき集めろ。あと回復アイテム、とにかくそこら辺をかき集めろ。もう方程式は出来上がってきたぞ。なんだ、貴様らを殺す。悲しい。うん、なんてことで2回攻撃ではないか。倍速1回行動、ゴーストタイプ。なんつう悲しい音楽。立場ガン、おお、自信なまずきた。最強。遠くにいる魔物でも攻撃できる。魔物が他の誰かに変身しちゃうよ。なんだそれ。まあ、とりあえずアンキパン売ろう。売却用アイテム、アンキパン。自信なまず。最強の名は欲しいままにしてる自信なまずじゃないか。あのボスとも一層蹴散らしたからな。自信なまず。ボスの間にいるあの、なんだ、壁掘るやつ。話しすぎやしねえか、音楽を。武器は欲しいな。あ、武器なんじゃなくてメカ救急箱。これは使うと装備してる武器は僕が痛まなくなる。あ、何を言ってるんだ、お前は何を言ってるんだ。そもそも痛むということがあるってことか。じゃあそのこの道具の説明欄が示唆しているもの、傷んだことねえけど。その修理か、ドラえもんは。それいいです、そのシステム。ただネガティブなだけのシステム、武器が減るっていう。ただネガティブ。暴力エネルギー探知機、暴力エネルギー探知機がどこだ。スカート全体マップ画面で魔物がどこにいるのか手に取れるのか。そんな感じだ。もうねえか。まあこんなもんだろう。お医者さんかもしれない、やっぱ。お医者さんカバンと、まあ、万病薬はいいか。お医者さんカバンと、あと武器防具。あと催眠器。なかなか出ないよ。催眠、あとクイック。データ、ん?チーターローション、あはリトルスターウォーズやったな、これ。使うとしばらくの間早く行動することができる。このシーン好きなんだよ。みんなでこれ乗って早く走るんだけど、のび太だけトロくて
敵に見つかってしまって、ヤムシすげえ好き。ドラえもん博士、ドラえもん博士です。あなんつうやつら、これ全て計算づくか。お前あこいつ攻撃はしてこないんだ、なんだお前ら。そじゃあその足の速さは一体何のためにあるんだ。攻撃できないって、お前せっかく倍速なのに。ツイッターローション迷惑、すっげえ落ちてる。何でも卵にする機械、全自動卵割り機と関連性あるのそれ。使わず最大で5個の秘密道具を詰め込んだ卵を作ることができるよ。あ、保存の都合的な。ただでさえこんなにモテるのにそんなものまで。すいませんどうも。使うと足元の秘密道具と手持ちの秘密道具を入れ替えることができる。入れ替え、足元の秘密道具と手持ちの秘密道具を入れ替えることができる。それはつまりどういうことですか。まあいいだろう、あまり深く考えないようにしよう。とりあえず今はプテロを倒す。このプテロを絶滅させる。てかパイナップル。で、やたら苦戦してるのは何？武器がねえからか俺。まだにプテラを、まあ、プテラを一発で倒せないよね。ハイプテラじゃねえんだからこいつ。よしこんなもんでいいか。部屋3つしかねえ。あ、分かった。なんかねカクカクすんだよさっきから。なんでカクカクすか分かった。あのパイナップルが2本動いてるからカクカクするんだ。試練やトルネコみたいに1ターンで2マス動くわけじゃなくて、1マスずつあいつ動くから、あいつ出ると容量がもう。やめろよこれ、やめろよこれ、どういうの。これをやめてくれ至急は。許さん、お前ドリームなんだ。お前はこれ欲しい。寝るんかいこういう時は。お前立つ。何この星が後ろから来ている。まずいぞ。地震ナマズもある。ワンチャン地震ナマズがある。よしこの星は強い。なんて強さだ。さすがにドラもすではきついぞ。もうやめてくれよ俺が悪かった。どうすればやめてくれるんだこれ。そう隣人が隣の部屋でうるせえ。ゲーム実況してやがる。隣人が隣の部屋でうるさいです。どうすればいいでしょうか。よしこれ必ず眠るんだな。え、必ず眠るの。眠らないだろこれ。眠るな。必ず眠る。3分の3ってことはどうですかこれを。これを受けてどうですか。エポック社の方々、何か人ならばこれに対し、この層に対して何か感じるところでしょうけど、いかがでしょうか。もういいよこれも。さすがの俺も、さすがの私もね、ここまでされたらね、おりますよもう。我慢の限界ですよ。俺らは。もう引っ越すわ、ここ。よし。引っ越し先でも、トラウマになるやつだ。やった、タモチ、え？スーパーウルトラじゃねえ。使うと部屋の中にいる魔物たちの動きをずっと止めておくことはできるよ。だけど、こっちから攻撃するとせっかく止まってたのも。じゃあ、まあ、あっちのよりは使えねえじゃねえかよ。おっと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 、すごい生きて。むしろいける。チーターローション。はい。足が速くなるだけだろうな。え？え？ちょっと待って。倍速なんだけど、これ。クイックと一緒じゃん。ちょっと待って、それ先に行って。先に行ってクイックと一緒じゃん、それ。素早く。いや、これクイックと一緒じゃないか。しかもクイックよりちょっと、いいかもしれない。足場が。で、あそこ行けねえの。取り替え小風呂敷って。場所を取り替えさせてくれよ。転ばし屋。いや、強すぎる。転ばし屋の実力は本物だ。
偽りではない、もうないな、あるか、おー、そうそうそう、すいません、もう限界です、さすがの私もこれは、ん、なんかある、え、なんかスモールライトらしきものがある、見事なとこ、こう分かれなかった、やった、でもここ俺はね壊したいんだけど、アイスの力借りようかな、バカがまたやってるけど、クイック、何個あっても嬉しい、クイック、ほらこいつ外すぎたドラデラックス焼き中身吸い取る、使うと卵を割らないで品質道具を取り出せる、あ、そういうことか、なるほど、なんか俺のし土玉こいつ危ねえんだよ、とりあえずドリームマンだ、よしよし、眠ったな、こいつ力永久に下げてくるからね、土玉ひどいんだよ、力永久に下げてくるからね、次元爆弾のトラップに引っかかったってドラえもんの命はあと5秒ってか、そういうことか、危ない、ちょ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 、これね、もうなんかスクロールがあれだから今うっかり殴りそうになった、お医者さんカバーもいいけど声方割りにいいか、よし、さすがに声方割りよ、よーし、お医者さんカバーはまだもったいない、2個しかねえし、あ、もっちゃねえんだ、取りたいな、これ。いいか別にアイテム。アイテムなんていくらでもあるよ、別に。まあ、まだ大丈夫だけど、これ。毎日これで、1ヶ月、2ヶ月これだったら気狂うぞ。一刻も早く引っ越さないと。大家に行っても多分解決しないから、こういうのも。いくら行っても。もう自分が引っ越すしかないんだよ、これも。ようやく元凶を仕留めた。うるせえな、お前。チビドラゴン。また新たな悪。やった、ウルトラストップウォッチ。食われば楽あり。これならいけるんじゃない？多分勝てるよ。これならば勝てる。そうなるぞ、3増えたな、貴様はケイオスなんちゃら、ケイオスウォッチ、ケイオスウィッチ、ルンルン、それはあのバカ野郎がいなくなったのが一番嬉しいわ、あの大バカ野郎がいなくなったのが一番嬉しいわ、俺はもう本当に両津の大バカ野郎、回復して、お前は円安やったぜ、よし、これ稼ぐ、ちゃんと稼ぐぞ、これ円安、こいつがいる限り、たとえ世の中がいくら円安になろうとも、俺個人としては歓迎である、よし、なんだ円安が金落とすってのは一体何、どういう采配なの、まあ、まずいお前フルメタルしてるこいつこんな硬かったんか、フルメタルしてる、なんていう硬さだ、まあいいか、殴るか、全く効かない、売れやかったな、フルメタルシェルは強すぎる、これちょっとまずいな、俺弱いぞ、俺じゃドラ弱い、はっ、21、まずい、何これ巨大サソリ、なんと毒になった、毒になっちゃいました、ドラえもん2ポイントダメージ、治るだろ、うん、よし、円安、とにかく円安を倒して小銭を稼いでいこう、円安をお前が必要だ、100円、100円ってありがてえわ、
お腹すいてもどら焼きあるし、なんていうか、てか大体どら焼きなんていらねえ、もういらねえよ、こんなビッグどら焼きいらねえぐらいあるよ。弱すぎるよな、これ。ドラえもん武器もねえし、武器がねえっておかしいだろ。こんなやつにこんな苦戦してるやつがさ、この先やっていけると思ってんのか。ドラよ、お前はフルメタルシェル、よし、フルメタルシェルにもなんとか少しだけ対応できるようになってきた。そして巨大サソリである。強すぎる。巨大サソリ普通に戦っても強いっていうの、ちょっと勘弁して。風じゃねえよ。ごめん。よし。いや待って、これじゃ来るじゃないか。お腹すいた。お腹がすくのか、お前は。よし、食べろ。さあ、ドラえもんのドラ焼き、食べ食べシーンをご覧ください。守ろう、この光景。声がたまりんは早いな。やめてくれ。はっ！もう縄で使うしかねえ。魔物の数34だね。てかこれ34ダメージ固定かよ。RPG 作るかよ。ダメージ固定って。ほんと一番なんとかしてほしいよな。RPG 作るのダメージ全部一緒なやつ。魔法使うと全員に全く同じダメージがいくからね。お、円安。800。もうねえのかい？部屋ねえのかい？ここしか。ちょっと待って、部屋ここしかないんだけど。どういうこと？え？ちょっと待って。部屋がここしかない。おった。うわぁ、すごいことに。すごいことになっちゃったぞ。いやもう使う、そこまでは使わない自信がある。待って、こいつ浮いてるわ。浮いたけど、はっ、声がたまりんはちょっとまだ1個しかないから。そうか、あっちで俺ずっといたからこっちに溜まってんだ。当たり前か。うえー、しまった、もう1溜まってもよかった。スローってなんか、うわぁ、めちゃくちゃいるじゃねえかこれ。ちょっと待って、これめちゃくちゃいる、さすがにこれ無理。こんなになってたのかよ、こっち。まあいいよ、ナマズあるし、ナマズ最強を証明した。ナマズ最強を我が手で実証したぞ。なんだ、万病楽、ナマズによる壊滅。やはり自信は最強だ、やはり親父は最強だ。自信はつか、親父は最強だ。先月もどら焼き、もうただのどら焼きがもう腐るほど出てくるんだから。これワープ、溶岩の上にワープ。お前の袋トリフォー、37の経験値、不定グレートアップ液。今装備してる武器がパワーアップするよ。くれよ武器を。スローって何？飲むとしばらく間で動きが遅くなっちゃう。敵に投げろ的な。進化対価光線放射線銃、武器をくださいよ。ここに来るまで8階まで武器防具一つとして落ちてないって、それはあんまりじゃないか。巨大サソリのようなやつ、あやった、巨大サソリ2パン。これは嬉しい。非常に嬉しい。それはあんまりじゃないだろうか。いいです。攻撃、あ、ちょっと待って、攻撃全然上がってない。ってことはレベルと攻撃、レベルは潜在値なわけね。表には出てないけど。そう。これあんまりじゃないこれ。これあんまりじゃない。また使うのかこれ。メカ救急箱。あんま落ちてない。
チバガン死んじゃうでしょ、使わないと。これあんまりじゃない、この状況。なんだよこれ。なんかドラえもんが怒った。でそれで死んだ。ドラえもんを怒らせるやつが死んだ。ドラえもんだけは怒らせちゃならない。そのままなんだな。ドラえもんを怒らせた本人は間もなく死亡した。怒ったの見たことねえからな、ドラえもん。強力ウルトラ、あ、これ攻撃力変わるわ。やった、攻撃力上がった。これは嬉しい。他なんか使えるやつないよな、なんか。これは嬉しいわ。基礎攻撃力これで上がったから結構勢いになったんじゃないこれ。よし。フルメタルシェルにも4。お前ミス率高くねえの？うすうす思ってたけど。ドラよ。トリホ。ぶつけ元気すごいんだよ、トリホ。30ぐらい持ってる。ちょっと待って、武器ちょうだい。落ちてないの、ひょっとして落ちてないんじゃない、今ここまで来たら。ここまで落ちてないなんてことにわかには考えがたい。自信直す、よし、補充。これが惜しかった。武器頼むよ。ケイオスウォッチ、怒らせろ、ドラえもん。挑発してみろ。ただお前が死ぬだけだ。挑発して我を忘れさせようとして、我を忘れさせようとしたけど、挑発してすぐ殺されたって。モグラ手袋、高見水筒。そう、中見水筒みたいなさ、そのアイテムいらねえんだけど、そんなの。モグラ手袋。足元に落としてるのは掘れるよ。大丈夫。自分は落ちないよ。この的外れか。落ちてんのよ、むしろ。やっと来た。ショックスティック結構強そう。攻撃力12。やった。急激なパワーアップ。攻撃力18。全然強そうには見えないでしょ。リーチも判定も薄いけど。もうおしまいやぞ。6個ある。魔物の巣を壊滅させるぞ、あれを。ドラえもんが。お前らのよりどころ、今俺が壊す。ドラえもんを、お前たちはドラえもんを怒らせちまったよ。完全に。お前完全に怒らせちまったよ。ドラえもん。お前ら怒らせちゃならねえ人物を怒らせたぞ。その報いを受けよう。これ全ての魔物の巣壊せるよな。怖い。ショックスティックがあれば。ショックスティックの落ち力があれば。これ全部壊したらどうなの、まあ、当然出なくなるわけか。でもこれ壊すメリットって何、まあ、敵出なくなるのはわかるんだけどさ。それによって生まれる戦略がちょっといまいち思いつかない。ん？あ、動けなくなるってこういうこと？え、その間殴り放題なの？ちょっと待って、レベルが違う。今までの武器とは、今までの武器とは全くレベルが違うぞ。ショックスティック、単純なパラメーター一つ取ってもそうだわ。なんで起きるんだ。よし。うわ、なんかいっぱい来たんだけど、なんだこいつら。さらにレベルアップ。トリホ経験値持ってんな。進化タイプか。まあいいや、別に構わんよ。11回、まあ15回ぐらいまであるよ、多分。おそらく刻んでいくのだとしたら薬よけすぎる。これは役に立ちそうだ。なんじゃお前、なんじゃらっさい。お前は地底にいたやつら、なぜそれはこんなところに。薬よけしい、使ったフラにいる間見えなかったものが見えるよ。何それ、見えないものを見ようとして。
薬用ゲシールを覗き込んだ。ああ、そう、罠が見えるってこと。は？今何が起きたんですか。俺が薬用ゲシールにナンクスをつけている間に気づいたら死んでいた。クリティカルヒットを受けた。34ポイントのダメージを受けた。やばい。敵がクリティカルを、敵全員がクリティカルを打ってくれてる。ちょ油断していました。いやでも油断するわ。それあんな威力があってしかもクリティカルが来るなんてすごい。なんか一気に持ってかれたなあいつ。気づかなかった。